川崎。はい、川崎。はい、毎度、どうぞこです。16日、7月16日、何曜日？水曜日？火曜日でした。はい。もうね、ずっとあ、相模原とか、座間とか、厚木とか、あっちの方、続いたんでね、久々、はい、川崎です、今日はね。しかもね、あれなんですよ。結構久々に来た倉庫なんですけど、ここね、私がね、一番推しのね、女の子のホークマンがいるところなんですよ。で、さっきね、受付行った時に、いるかなと思ってね、ちょろっと覗いてきたら、いたね。はい。女の子で、ホークマン、いるんすけど、結構、愛想がめっちゃいい子でもダメだし、まあ私もね、いろいろ条件があるんですよ。完全に、ツンケンしてる子もダメだし、ちょろっとね、パッと見ツンケンしてそうなんだけど、ちょっと一言二言話すとね、可愛いって子ね。の感じがちょこっとだけ出るっていうね。はい。ドンピシャの、はい、私が、はい、好きな感じの子ですね。はい。で、積み込みだけして、って感じ？うん。でね、ちょっと元気あるんですよ。赤マムシ飲んだから今日、来るとき。ですね、はい。で、ね、面白いなと思ったのが、失敗小僧さんでしたっけ？あの人の YouTube、ここのとこ何本か見てるんですけど、面白いね。口から生まれてきた人って言うの言うんだろうね。まあ、よく喋るわ。まあ、よく喋る。ああいう人はすごいな。うん。で、ほら、やっぱね、県庁職員だったらしいんですよね。20年ぐらいかな。で、その、やっぱね、口から喋るような人だから、口から生まれてくるような人だから、まあ、退職したのも口が災いとなった感じで言われたらしいんだけど、YouTube は大丈夫なのかな、と。で、司法書士を一応やってるらしいんだけど、うん、なんか YouTube の方がみんな、なんかただ振りみてえだなと思って。でもね、ただ振りと、その失敗小僧さんで言ったら、多分ね、YouTube の話を文字起こししたら、多分、ただ振りのね、20倍ぐらい、1回で、20、もっとかもしんないね。もっと話してると思うよ、あの人は。まあよく喋るわ。まあそれだけ、知識量もあるんだろうけど、うん、で、まあ面白いっちゃ面白いよね、天然。でも天然的な面白さもあるし。面白いね。で、やっぱ知ってるけど、無難な、だから、それこそね、交通系 YouTuber のこと、もう、はっきりと言っちゃうぐらいだから、うん。で、まあ自分の、あれだろうね、やっぱり、意見っていうのをはっきり言っちゃうんだね。ごまかして、まあ、なんていうか、無難に収めるんじゃなくてね、言いたいことをきっちり言うタイプだね。面白いね。コメント欄も面白いね。アンチがいるみたいって言ったけど、そんな、本当のすげえアンチはいないね、あの感じだと。愛されてる感はあったね。コメント欄見たら。面白い。ただ振りもな、もうちょっと、なんとか、ならんもんかい。
どうだったかね。うわ、5分か。どのくらいまだ待機なんですよ、それで。待機してるんですよ、実は。で、ここ、埠頭だから、右側は、もうこれ海なんですけど、元旦に来てるんですよね、ここ。私、元旦に、ここで初日の出見ましたからね。で、どうしようかな。まだ時間あるもんね。そうだね。子供の呼び出し食らった話しますか。うん。小学校の時ですね。子供を、まあ、奥さんのから、いじめの話で、学校から夜呼び出しが来てるから、行けって言われて、行ったんですよね。そしたら、その、いじめられてる子、とされる子のお母さんが一人いて、いじめた側とされてる子の親が、何人だ ?6 人かな、私含めて6人かな。うん、来てたんですよ。で、私以外は全部お母さん。私以外は全部お母さん。私ね、結構ね、そういうのいろいろ、行事ごと、全部出たって言いましたけど、結構そういう場に、出くわしたことがあるんですけど、うん。で、全部お母さんだったの。で、まあ、校長先生、教頭先生から説明があって、担任から説明が一通りあって、で、まあ、事情聴取みたいな感じから、事情聴取じゃないか。で、一人一人の、まず、いじめられた、このお母さんから、まあ、話、こんなことがあって、こんなことがあってっていう、ことを、話を聞いて、で、その後、いじめた側の、親御さんから一人ずつ、なんか、言うみたいなね、感じだったんだけど、それがね、どうだったと。言うと、なんだ、私含めて6人だから、5人のお母さんたち。これ全員、もう一発目が、うちの子はそんなことしませんって。そんなことする子じゃありませんと。いじめなど。っていうのが全員、一発目にそれを言った。で、私はね、よく、わからないんで、子供からちょっと話を聞いてみますっていうようなこと言ったと思うんだけど、多分。で、話を聞いて、なんていうか、怒るっていうか、指導しますみたいなことを言った記憶があるんだけど、びっくりしたね。あそこまでもはっきりと、いうか、迷惑ですぐらいな感じだったからね。うちの子に限ってだよ、本当に。うわーと思って。で、さあ、だから、そういうところにいると、やっぱりね、あれ何年生の時だろうな。12歳だから、13歳。やっぱりさ、そのお母さんたち30代、まあ30代後半から40代前半ぐらいなのかな。私はだからやっぱりね、女性には、まあ正直に言うとね、偏見みたいなものも持ってるし、あんまりいいイメージはないね。正直。母は強しですよ。何しろね。それはどこの家庭もだと思うけど。だから、だからそういうの見たくないっていうのもあるしね。
結婚しなきゃよかったっていうのはそういうとこもあるんだよね。だからそれで、だから結局ね、話もね、大して、大した話し合いにはなってないんだよね。まあ学校側もね、やっぱりね、だとりあえずこれ、そういうふうにやりました。会社と一緒ですよ。会社で何かあれば、一応集めて、改善、指導改善の、ミーティングしましたとかさ、会議しましたとかさ、やるけど、それと似たようなもんですよね。まあ、校長教頭もさ、まあ、はい、やりましたみたいな感じですよ。それで、どうこうはなかったからね、別に。で、実際のところ、どうだったかっていうと、だから結局いじめとかって、まあ、本当のね、悪質なのは別として、それこそね、私たちが子供の頃って、まあ、要は友達からかったりとかって、ね、からかいのターゲットになることがいたしさ、だそれがさ、もう本人が、ね、嫌だとか、苦痛に感じてたらね、もうそれもいじめに入りますからね。だからそれは、そういうふうに子供に家帰って、お前は何とも思ってないかもしんないけど、そうやって軽はずみに人をからかったりなんだりすることは、その子にとっては、めちゃくちゃ、苦痛な場合になってあるんだから、お前よく考えてやれよって。で、多数で一人を責めるってことは絶対するんじゃねえっていうのを、かえって子供に言いましたけど、でも、まあ、私も一緒だから、うちの子に限ってなっちゃうけど、まあ、私から客観的に自分の子供を見て、もう、まあ、その悪質ないじめをするような子じゃないとは思ってたから、まあ、そういうふうには一応、言いましたけどね。で一番、怖いのは、子供のくせに、大人の前では、からかぶって、で、ね、大人がいないとこで、まあ、二面性があるっていうか、ね、とんでもないことをするようなのが一番怖いんで、だから舐められちゃうのも良くないよね。だから甘やかしてとかさ、子供を。まあ、そんな感じでね、あとなんかあったかな学校関係だと。なんかあったかな。運動会、授業参観、入学式、卒業式、別にないな。まあ、運動会なんかあれか。運動会なんかは、なんか、タバコ吸いに行ったりとか、あとどっか、なんてだろう、校舎の中庭の方とか行くと、疲れたお父さんたちが寝てたね。疲れたお父さんたちが寝てたわ。まあ、私なんかね、もう、まだその当時、酒ガンガン飲んでた時なんでね、もう大体運動会なんか行ったらもう、しょっぱなから酒飲んでたけど。まあ、そんな感じですわ。はい。じゃあ、待機してね、お気に入りのフォークマンに会うのを楽しみにして、仕事をしてきます。はい。では、バイバイ。はい。組み込みね。積み込み終了してきたんですけど、あれ？ね、ちょっとね、フォークマンの女の子との時間を楽しむ余裕はなかったね。いやー、死ぬかと思った。この、久々だったもんな、冷凍。タイミーとかね、単発バイトとかでね、冷凍、倉庫とかあったらね、気をつけた方がいいっすよ。経験して、したことない人はね。経験したことない人はね、行かない方がいいよ。冷凍倉庫はね、死ぬよ。マジで。
つらい。手がね、ちぎれるかと思ったよ。冷たくて。いやー、寒かったな。そう、冷蔵倉庫ですら、経験したことない人は気をつけた方がいいですからね。冷蔵倉庫でもね、3時間ぐらいとかだと多分めっちゃ寒くなると思うよ。てか私は、今んとこも、半袖で入ってやってんだけど。最初の頃はね、ジャンパーとか、積み込み、荷下ろしとか、中に入るときはジャンパーとか着てやってたんだけど、もうめんどくさくなってきてね、今はもう、冷凍の中でもね、半袖で行って、せーのでやっちゃうんだけどね。それでも汗かくからね。まあ、そんな感じで、はい。今日はいいんですけど、また明日からが、はい。で、もう一つね、あったんだな。もう一つ、今日は一本だから、これまで行っちゃおうかな。新人さんがね、入ってきたんですよ。たまたまね、見たんだけど、びっくらこいたわ。うちの会社来ちゃダメだよっていう感じの子だね。めっちゃイケメンなんだよ。ジャニーズにいそうな、いくつなんだろう、あの子。めっちゃイケメンなんだよね。うちの会社の塾上の餌食になっちゃうじゃねえか。って感じがするんだけど。まあいいや。じゃあ、はい。今日はこれで終わりですね。はい。ありがとうございました。バイバイ。